さん、こんにちは。できちゃった結婚で話題になった瑛太さんと木村カエラさんですが、今度は離婚間近との噂が上がってきています。その理由は瑛太さんと牧陽子さん不倫や木村カエラさんの束縛が強いとの話もあるようです。離婚の真相をご紹介するとともに、木村カエラさんが癌に侵されているとの噂も合わせてお話しいたします。瑛太さんと木村カエラさんが結婚したのは2010年9月1日。それぞれの公式サイトで結婚することをファンに向けて報告し、同時に新しい命を授かったと木村カエラさんの妊娠についても発表されました。人気者同士のできちゃった婚は世間を賑わせましたが、幸せいっぱいな2人を応援したくなった人も多かったのではないでしょうか。同年10月には長男、そして2013年10月には長女が誕生し、理想の夫婦との声も多い2人ですが、最近になって瑛太さん、木村カエラさん夫妻に離婚の危機という噂が上っています。幸せそうな2人の間に一体何があったのでしょうか。木村カエラさんが第一子出産後すぐに仕事復帰しているのは離婚を控えているからだと芸能関係者の間でもっぱらの噂とのこと。最近においても2人の離婚の話題は続いていて、水面下では週刊誌の記者が調査に動き出している様子です。このような情報から2人の離婚が噂されているのは事実なようですね。瑛太さん、木村カエラさん夫妻が離婚間近とされている理由について、そのことを匂わせるような発言をこれまで一切していないため、世間では様々な憶測が飛び交っています。瑛太さんと木村カエラさんの離婚が噂になっている理由として、瑛太さんと牧陽子さんの不倫が原因ではないかとする情報があります。瑛太さんと牧陽子さんの出会いは2013年1月ドラマ最高の離婚で共演でしたが、ドラマの撮影当初から2人の親密さが関係者の間で話題になっていたとのこと。男女の仲が疑われるような行動が目立っていたと週刊誌でも報じられています。しかしながら瑛太さんと牧陽子さんの不倫の真相はどうやら噂止まりのようです。というのも、ドラマの打ち上げで瑛太さんが牧陽子さんに対して「一発やっとけばよかった」と驚きの爆弾発言をして大きく話題になったことがありますが、この発言内容から考えると瑛太さんと牧陽子さんの関係は不倫ではないと受け取れますよね。実際に不倫してたらこんな発言できないよと心の中で叫びながらの行動だったのでしょう。さらに牧陽子さんの元夫片山レオさんと瑛太さんは親友で、両夫婦は同じマンションに住んでいた時期もあり、家族ぐるみで仲が良かったとの情報もあります。これらの情報から瑛太さんと牧陽子さんの親密さが報じられていることは事実でしたが、決定的な不倫現場がスクープされたわけではなく、2人の距離が近すぎたために起きた誤解だったというふうに考えて間違いないでしょう。2つ目の理由として瑛太さんの酒癖の悪さが挙げられます。瑛太さんは物静かで真面目、優しいなどのイメージが強いですが、酒癖がとっても悪いともっぱらの噂なんですよね。週刊文春によると、瑛太さんは仕事を理由に自宅に数日帰らず飲み歩くこともあり、木村カエラさんは「何してるかわからない、勝手にすればいい」と友人に夫の愚痴をこぼすこともあったと報じています。また瑛太さんは過去にお酒が原因でトラブルを起こしたこともあるんですよね。瑛太さんがカラオケ店で暴行事件を起こしたのは2009年の9月、なんと木村カエラさんとのデート中に起きたことだと週刊新潮が伝えています。週刊新潮によると、当時交際期間中だった瑛太さんと木村カエラさん、芸能関係者の3人が東京都世田谷区三軒茶屋のカラオケ店に行った際、店員がビールジョッキを割ってしまい、テーブルの上がびしょ濡れになったそう。その時泥酔していた瑛太さんは店員の態度が気に入らないなどの理由から切れて暴行に及んだといいます。その後警察から事情聴取を受けたとか。木村カエラさんと一緒にいる時に
泥酔し警察沙汰になるような気の荒い一面を見せてしまった瑛太さん。目の前で彼氏が暴行事件を起こすなんて相当ショックな出来事ですよね。瑛太さんは他にも2007年に酒に酔って深夜の公園で木登りしている様子をフライデーが報じています。バカ騒ぎしている人物が瑛太さんだと周りの人が気づき呆れ返っていたそうですよ。このような情報から瑛太さんの酒癖の悪さは事実なようですね。お酒を飲んで多少ハメを外すことはよくあることですが、瑛太さんの場合は相当ストレスが溜まっている様子ですね。3つ目に挙げられる理由は木村カエラさんの束縛です。木村カエラさんは独占欲が強く、瑛太さんに対する束縛が激しいとの噂もあります。瑛太さんの元カノに対して嫉妬心を燃やしていたとか。その瑛太さんの元カノというのが女優の蒼井優さん。蒼井優さんが生まれて初めて交際したのが高校生の時、そのお相手が瑛太さんでした。交際期間は約4年で、蒼井優さんが堀越高等学校を卒業した後に半同棲状態になっていたと同学校の卒業生が語っています。また瑛太さんと蒼井優さんは2007年5月にドコモの CM で共演しているのですが、そのことがきっかけで復縁したのか女性セブンからはスクープが報じられています。付き合っていた期間も長く半同棲までしていて、別れた後も少しの期間よりが戻っていたとなると木村カエラさんが心配してしまうのもわかる気がしますが、その気持ちが大きすぎて瑛太さんは周りに監視されているみたいと漏らしているとのこと。このあたりのことも瑛太さんが飲み歩いて家に帰らないということにつながっている可能性も考えられますね。ここまで木村カエラさんと瑛太さんの離婚の噂について見てきましたが、なんと木村カエラさんにはがんの噂もありました。詳しく見ていきましょう。噂の発端は木村カエラさんのモノマネをするお笑いコンビ天然もろこしの上山由美子さんのブログ内容でした。上山は天然もろこし上山休養のご報告ですと題した更新で、今年2023年4月に乳がんが発覚しまして、治療に専念させてもらうため松竹芸能とも相談させていただき、活動を少しの間お休みさせていただきますと報告。転移はなくステージは2というところだそうです。早めにラスボスに会った気分ですが、日本の医療という最大装備で挑んでいますと綴りました。お笑いの活動については、今後私を見て笑いにくくなるんかなと公表をちょっと迷いましたが、がんも笑いにできるんちゃうかと思ってますと復帰に意欲を示し、私が休んでる間産休の時もでしたが、相方の関根さんは舞台出ますのでよろしくお願いしますと相方の関根千佳さんにも言及し、闘病への決意を表明しましたが、そこには木村カエラさんのモノマネ写真が添えられていたのです。これにより記事を中途半端にしか読んでいない人間が勘違いして SNS で騒いだのが噂が広まった原因のようです。木村カエラさんは全くもって健康ということで安心ですね。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。それではまた。